どんなやつ？いや、いい子で、本当に。もう俺も古いけど、うん、本当に真面目で、しっかりしとると思う。仕事の経験は、うん、まあ、ないかな。ゆりたくん、不良、不良しかおらん。もうちょいやつや、現像も。まあまあ、じゃあ逆に僕らとやりづらいっすね。現場経験自体ないですか？ないね。けど、やっぱやる気はめちゃくちゃあったよ。喋った感じ。そう。でも、結構遅いっすよね。ゆりたくんとして。いや、私ね、やりづらい。まあまあまあ。30?3になる、今年の。あ、来たじゃん。ん？来た来た。あ、こんにちは。どうぞ。この子、そうですか。おはようございます。マンツ？友達。はじめまして。はじめまして。足場マジで足場本当に足場なんでいや、それ、ちょっといいって言うあ、それそれ座って、もうね名前なんですかあの、ノブノブノブくんノブえ、ノブ足場っすかうん足場やれるやれると思うよ33章、偉いでで大丈夫でも体力勝負っていう部分があるじゃないですか、うん、足場だと結局やっぱそのまあ重いのを担いで走ったりとかしなかんしっていうのがあるんで、もう最初もう下の人間なんて結局はもうずっと材料運びなので体力がいると思うんで、33からだとちょっと足場は遅いんじゃないの、一足は僕らのところは消えるんです。そこはだからおいおい面倒を見たってほしいな、まあ、俺の友達だし。何やってたの前職は。自分で喋れんと、そんなうちも採用できんで。そうっすね。映像の制作とか。映像の制作？あ、うん、だったら別に、その現場じゃなくて、YouTube の、うちの YouTube が好きで来るんだったら、あの編集とかあるから、編集とかは、動画の編集とか、そっち系やれやん。そういうのじゃなくて、現場仕事がやりたいんですか？現場仕事はわかるんだけど、塗装とかは。塗装もでも偉いけどな。まあでも新っていうのは塗装とかの方が、いや新バスはいい。あ、新バスはいいけど、いいっていうから。何え映像の何どんなことやった？絵を描いてくれる画家さんがいて。絵を描いてくれる画家さん？先生が描いてくれて、僕が色とかをつけて。うん、あ、アニメとかのアニメとかそっち系？俺の世代はホプトの剣とかさ。桃色めんちゃんってわかりますか？桃色めんちゃんってわからんけど。どうしてる夢なの あ、それを先生に書いてもらって作ったってこと作ったとかじゃなくて、うん、いるんです、うん、もともといるってことですか桃色めいちゃんって人がアニメのキャラクターとかでキャラクターとかじゃなくて、はい、生まれているんです。僕の中にはいるんです。はどういうことモニターの中にずっといるってこと？僕の中に。僕の中にって言われたの？でもやっぱりおるじゃん、そういう人も世の中に。おるけど、なんだ、メイちゃん。何してくれるんですか？何してくれるの？何でもしてくれる、メイドさんです。メイドさん？雇っとるってことですか、メイドさんは。本物の。じゃなくて。雇ってるとかじゃなくて、はい、一緒にずっと。で結局だって画面の中におるってことでしょ？僕の中に。僕の中ではおかしいじゃん。そういう制作とかそっち系やりゃいいじゃん。そうっすね。めいちゃんと話してめいちゃんが強い男になってほしいって。それで分からん。めいちゃんが何現場仕事をやってほしいって。そんな言わんだろう。そんなこと。めいちゃんめいちゃんって。めいちゃんは今日早く帰ってきてって言ってたの。早く帰ります。おかしいだろ、お前。ダメだよ、お前、そんな。ちゃんとまこんなんついてたんだって。いや、あのね、俺は本当にね、使ってくれると思ったんだけど、さすがに偉いよ、お前。偉い、本当ダメ。だって、めいちゃんが早く帰れって言ったら、早く帰れって言ってるじゃん。本当にダメ。ダメ使えない。これ本当使えない。使ってもらえない。さすがに偉いぞ。偉いんだ。っていう検証なんだけど、いやだからその
オタクがもしガチガチなオタクが来たら使ってもくれるのかな、誰でも受け入れますっていう感じの広告以上使ってもらえるのかなと思って、全然そんな子じゃないんだけど広告カメラ回しよう、うん、カメラあの、うん、お願いしてちょっと設置してもらって、誰にって僕知らないですよ、僕知らないですマジで、寺内志くんだ、そう寺内志くん誰が撮ったの、そうでお願いして、あいつバカ野郎キモいなもん、舐めとるっすね、なんかちょっと復帰してからってなんかやばいっしょこういう人も、もしかしたら来たいかもしれない、いや、ほら来たら入り口でストップ。じゃあ俺だってやべえやつかもう。えって、もう知らないでしょって。僕がうちの従業員で、鉄骨、もう、ああ、やってんの、全然、だから、こんな格好してないから。あ、メガネの違うんですか、それ。だいぶやばいでしょ。視聴者の皆さん、まあ、多分これつまんないと思うんですけど、まあ、俺ら焦ったよな、いやこれ勘でしょと思って、ただゆたくんの知り合いだもんね、断れへんし、いきなり僕も断れんしいや俺はだからね、そのミッチーはね、あわよくば使うワンチャン使うみたいな話してくれた方がなんか面白かったんだけど、ワンチャン使えんじゃないですか、メイちゃんはメイちゃんは使えんってまあ、ね、チャンネル登録といいね、高評価お願いします、もしかしたらボツだったらもう見ないでねー初めてそんなメイちゃんの世界が奥深すぎてお前僕の中でいるんですよ、ね、そうそう俺をやめえなと思ったこれなんかやっとんなのかなまあまあやばいですね、笑いこらえるの必死だと思う、寺内君何やってんすか、あいつ何やってんすか、あいつ芝居たの、あいつ芝居たのマジでありがとう、俺はありがとうしか